Please select your character. Tsubaki Yayoi. Arakune. さあ、大将出てくるのは井上つばき。Level 1! バックは楽でいけるんでしょうか、ちょっとわかりませんか。さあ、楽イメージがまずは1の5割。さあ、これで5割が溜まる。さあ、そしたら、モンクを決めて。さあ、ほぼ3割と大将に登場したのは楽イメージが得る。さあ、ラフ。あれは、どうしますね。三振裏回っても、到達させそうになる。ちょっと。さあ、ここにも、ほぼパーフェクト。井上つばきが一本選手。必要なも、ラボ2、アクション。ハイハート。さあ、二振で全体落とす。さあ、あれ全部落ちたんですかね。全部落ちるとしたら、さあ、次のラッキーは、まだまだ、やってこそう。さあ、今のはジャンピングレグ。さあ、落とす。さあ、今の危なかった。しかしながら、ラッキーレグの残り、まだまだ、まだまだ。さあ、井上さんはインスリーでバネつつ、パラシング。ここでラッキーに発動。ヒットする。中段のバースト。さあ、ダッシュで角が取れず。さあ、ここでコンボ指導。しかし、ラッキーチェンジが残り2割。さあ、もう一度行く。さあ、ラッキーチェンジ、戦いしできるか。本気なのかし。さあ、このリギュラーも少なくなってきた。さあ、ここで楽になってきて、一応ワンチャンスありますよ、まだ。投げが通って、これはワンチャンス。まだまだ、本気。本気なのかし。さあ、カウンターサウト。引っかかってしまう。さあ、これは、死んでしまう。さあ、今ちょっと危なかったですね。ビーリーグで良かったと思うんですが、判定を取る。さあ、フランスを捨てて、一連の落としまして、今ちょっと若干の感じがさせてますが、さあ、キリがヒット。ここで、抜け出せれば、あらかじめは、一番チャンス生まれやすかったんですが、かなり安心し、さあ、ここで、抜け出す。さあ、これは、何かちょっとビーケットを攻撃を合わせれば、まあ、たまにしないかな。さあ、ダイブに対して、バックヒット。さあ、そうなんだね。アラクネのターンは、キリアスの難しいゲームを使って、ダイブに対して、さあ、これは、ダンスは発動しない。中段だろう。中段、中段。バースト5個で発送していく。さあ、ラッキーなので終わる。さあ、投げる。シールリーグでこれは決まらなくない。さあ、タイル追いつくか。タイルできず、さあ、ここにも出てません。しかし、なかなかこれは引っ張ったことおかしい。さあ、よ、西井大工。さあ、大将戦までもつれ込む。さあ、今の状況だとね、荒くね側は金馬の選択肢も意識しなきゃいけないんで、あー、そこでね、あのジャンピー落とすか。スパキーやよい。The will of fate is turning. さあ、決勝戦最後の試合。
ちょっと裸がどっちか本当にわからないさあ、スラが通る。手が手始まり追い込んでうまい井上貴樹。さあ、入れてしかかったか、リーダーでもう機能しない。さあ、スラが出してる、スラガードは さあ、ここで投げつくかと思いましたが、まあ、変わらない。さあ、井上さんは逃げる。声が出ますと、このかスピーコンポー、しまいのところで変わったと、これは美味しい。さあ、今のは判断難しかった。あと調整が今回は、このコンポが重要な感じです。難しそうな感じがしますが、さあ井上さんのところでバースタートしていく。さあタイムアップで、まず1本目は井上椿。レベル2アクション。さあ一気に急げる4本。マックスこれマックスになる。さあかぶせてきて、これだけクリーンが7割当たり。ここで楽になると、ここから引いて吹き飛びの角度。さあボタンを離すのがちょっと遅れてしまったか。さあこれは美味しい。高さ調整が難しい。追い切るさ。さあ、しかしながら、しかし体力、ここで5割、6割、壊れてしまう。さあ、6体験、6体験もありやすい。さあ、ケッケージも、ここで、7割、1本が止まっている。クリーンアレの補正に通るか。ケーラが通る。さあ、山に運びになります。おめでとうございます。で本日2位が、クモソウジ、最後が、3位岡さんと江戸さんのチームになります。不吉なもののけ、私の下に、それでですね、まあ、しばらくは日曜日大会はありません。まあ、今月は金曜日の大会以外だと、大晦日12月31日に、まあ、ファイブオンをやるくらいです。なんで、ま、これからはね、まあ、ファイブオンと、今月はファイブオンの残りの金曜の大会ね、まあ、ありますんで、まあ、皆さんよろしくお願いします。ちょっとね、今日は一大進行でやったため、長丁場になりましたが、皆さんお疲れ様でした。じゃあまた金曜日もよろしくお願いします。